かったよ。なあベジータ、フューが言ってた強いやつってどこにいんのかな。くだらんこと言ってないで貴様もトランクスの気を探れ。カカロット、あいつすっげえでけえ木だ。おい、危ねえからおめえはどっかに隠れてくれ。こいつサイヤ人か。こんなにも邪悪な木は初めてだ。どうしたカカロット。トランクス。マイ、なぜここに。トランクス、お前はカカロット、俺はこいつを倒す。わかりました。貴様はクーラ。みんな気をつけた方がいいよ。フュー、あいつは悪のサイヤ人カンバー。その悪の木は触れた者の心を壊すからね。カンバー、悪のサイヤ人だと。父さん、クーラは味方です。目的が一致しただけのこと。あんたの装備持ってきた。フューよ、フリーザはゴールデンフリーザになって俺を超えたと言ったな。弟にできて兄の俺にできないことはない。この姿を見る。あえて言うならゴールデンクーラー。さあ始めようか。悟空さん。悟空さん、元に戻ったんですね。ああ、トランクス、おめえも無事だったか。はい、ご心配をおかけしました。気に入ったぜ、お前たち。俺と戦え。あいつ何者なんだ。奴はカンバー、悪のサイヤ人だ。なんだって。そうだ。悟空さん、ベジータさん。ポタラ。海洋神様から預
です。俺が奴を引きつけます。その隙にあのガキ終わったな。踊れカカロットやるぞ。カンバ勝負だ。オラたちの本気見せてやる。次回スーパードラゴンボールヒーローズ最強の輝きベジットブルー海王剣炸裂。絶対見てくれよな。